おっと、そいつは天使の歌声。まったくお前も人使いが荒いぜ。だが実は俺もこいつが楽しみでな。人間界でなまった体にはちょうどいい運動になるんだ。それじゃあ向こうでたっぷり楽しんでくるぜ。この先何千年も閉じ込められるなんて聞いたら、連中が抵抗するのも無理はねえか。まあこいつはこれでも愚痴を言うこともできねえがな。あんなところをただ目指していったって日が暮れちまう。あれを見な。水の大聖堂、かつて山を祀る神事が行われていた。あそこにフィンブルベトルの中腹へ行くための天空橋を架ける装置がある。その橋を架ければ距離は格段に縮まる。詳しいのね。あの山に地獄への入り口があるって聞いたけど、坊や何か知ってる？地獄への入り口？あんたよっぽど悪いことしたんだな。あんたが天国と地獄どちらへ行けるか、あの山へ行けばわかるさ。来る者を拒む山だ。生きて帰れる奴はいねえ。坊やはどっちに行くのかしらね。俺は怖いの？坊や無理しなくてもいいのよ。うるせえ。俺はあの山に。坊や寄るな。その子、私の道案内人なの。連れて行かれると困るわ。悪いけど、私が行きたいのは天国じゃないの。
あらそう。でもあんたたちの都合はどうでもいいわ。さようなら。忘れるところだったわ。
Ha ha ha!